いやね。まあ、そんで、あのー、みお先輩が、あやめ先輩を待ってる間の時間に、船長は、あのー、ショタコン時代の話をね、ちょっと <laughs>、あの、みお先輩を退屈させまいとね、あの、昔話でもしようと思って、ショタコン時代の話をね、したんですよ。その時の、なんか、キモいかなと思って話さないようにしてたんだけど、でもみお先輩が、あはははははそれ、面白いね。配信でいいなよって言ったから、あ、 いいいかかこれうがでも大丈夫って言うなら大丈丈夫夫っって思ってら思やマジこれ本当に過去けいや BL は確かに卒業したっつってできてない一面も多々あるんだけどしかししょたこんはマジで卒業したのこれ証拠があって証拠があるの何が証拠かっていうと船長はまず高校生の頃あの脳みそが小学生だった,だったのねだからあのなんか生の体操も小学生だったのわかるだかあの、同年代 んおう、わかる同年代なわけ。船長、高校生の頃、小学生が同年代だったの。でも、船長、今さ、脳内さ、ギャルなのね。高校生なの。JK なのね。だから、小学生はちょっと子供すぎるかなって思うようになって、もう子供にしかね、見えなくなっちゃった。うん。え、なんか、昔はマジ風間くんとか、クレヨシーさんの風間くんとか、ほんと発情したんだけど、今見るとね、なんかね、うん、か,かわいいねー、くらいのも。うん。でも、初代好きなんでしょ、まあ。好きだけど、 え好きだけど昔は本当に例えば BL だとしたら BL だとしても絶対に初太の受けの BL しか読まなかったんだけど今ね高校生が受けの BL も読むもんえなんなら顔が可愛ければ社会人が受けでも見たりするねうんうんまあ、そんな本当にマジ初太ン極まってたのがね高校から社会人何年目かな3年目くらいまで極まってて いや、もうほんと高校の頃はもうやばすぎて友達と一緒に電車とか乗っててさ小学生男児がさ乗って乗ってんじゃんそう、足足足がか、もうよくて小学生男児の足が良すぎてずっと見てんのじーって見てるとさもうほんとに友達がねお前見すぎだってやめろってみたいな感じ言ってたりなんか私はお前がもし捕まってもいつかやると思ってましたって言うわって言われるくらいに無限に。 小学生男児の足を追いかけ回しててで、なんか例えば登下校中とかに小学生男児がさ前歩いてるとさなんか脳内でシミュレーション始まるのうーん何て言って声かけたらいいかなーみたいな「ジャニーズ事務所に興味ない?」とか言って「うちに連れ込むことはできないだろうか」みたいなこと考えながら歩いてたりしたんだけど。 もうほんとずーっと弟ができる妄想を無限にしてて、なんか、あの、え、船長にいきなり弟ができて、そ、したら、なんか学校とかで授業中にいきなりガラガラ、すいません、宝生さん、ちょっと、ね、宝生さんの弟くんはね、なんか来てるんですけどって言って、え、ちょ、 ついてきてダメって言ったじゃんみたいなガラガラあみんなもうごめん授業進めてくださいガラガラっつってもう何しに来たのもうどうしたのね、おねね姉ちゃんも一人じゃ心細くてみたいなそう妄想とかしてたねうんはいはい分かった分かった一緒に帰るよっつってすいませんマリン早退しまーすみたいな妄想して、うん、決めまくってたんだけど妄想 <laughs>、うん、そんなこともあったけども今はもう違うから安心してくださいうん 重症、病、病院行きましょう <laughs>。そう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 。社会人になってからは、いやもう本当に、小学生と近づけるチャンスを失ってしまって、あの、夢の登下校道ももう失ってしまってね、あの、出勤の道になっちゃって、会わなくなって小学生に、いや、小学生に会いてって思ってたら、あの、会社がの人がさ、子供とかたまに連れてくんので、あのちょ、小学生の男の子は、 会社の人の子供だと二人いたんだけど、どっちもね、どこかにかけまくってて、船長が。<laughs> あの、あの、ちょっとこれほんとキモいかも。もほんとキモいかもしれないんだけど、もう、船長はどうしてもね、ショタの思い出の優しくてエッチなお姉さんっていう思い出に残りたくて、もうアピールしまくってたの。もうめっちゃ。あの、妖怪ウォッチのブシニャンのメダル、当時ね、ほんと人気で3万円したんだけど、三井だもんね。もう、思い出に残りたすぎて <laughs>。 <laughs> キモい,トラウマいやいやいやマリン可愛いかんねでもめっちゃ可愛いからこんなさね美しいさ、ね、お姉さんがえ君たちだって思わん君たちさじゃ小学生の頃さねえ貢ぎ物をしてくれてさ可愛くてさねおっぱいの大きいさ優しいお姉さんがいたらさ お、中学生くらいになってふとさ、思い出を振り返って、あの時のお姉さん、エッチだったなぁって思い出すでしょそういう思い出になりたいわけ、船長は。え何アウトはい <laughs> いや、でもね、いや、実際に変なことしてないよ。変なことはしてない。船長、言うてヘタレやから、変なことはしてなくて、 ただ考えてるだけ妄想してるだけで何もしないほんと貢いだだけマジでうんプレゼントしまくっただけ、うん、欲しいって言ったものを何でもかんでもあげまくっちゃってただけで何もしないよそういやうちに泊まったこともあるけどその子がでも何もしないよマジでほんとにうん一緒にゲームやっただけゲームあの親の人はまあもちろん、うん 何ですかまあ同僚で先輩で上司でみんな船長のことをね信頼してね子供を託してるっていうのに船長はこんないやいけないなって思ってねだんだん勇め自分を諌めていきそしてこのように今は立派に所託を卒業することができました何病院か警察行かないまあみ君たちもそうやってさあ人と同じことを言うんだね。 キムチもそうなんだ。キムチもさ、普通のさ、一般人と同じことを言うんだね。ショックだなキムチには理解してもらえると思ったのに、この気持ち。ショックだな分かってほしかった。こればっかりは。ああ。無理としょたはノータッチやぞ。え、君らは、なんでノータッチかわかる君らはおじさんだからだよ。船長は美少女だからいいんだよ。スタッチしても。美少女無罪っていうのがあるの知ってる美少女何してもいいんだよ。キたち。残念だけど。なにはえ、なんなんは あるよ、美少女無罪は。で、君たちじゃあさ、例えばさ、ね、電車の中でさ、いきなりね、あのー、女の子のお尻を触ったら、捕まってしまうでしょでも船長は、船長がね、女の子のお尻をね、いきなり触ったとしても、それ美少女無罪で許されるんだ。それは船長も捕まる。え捕まるの船長捕まるのこれ。うーん。あ、そう。まあ、気をつけたいね。人生。こうやって、 捕まらないと思って何かしでかしたら捕まるかもしれないから今後気をつけよう、うん、ちょ学び終えた今日はこんなに美少女でも電車でお尻触ったら捕まっちゃうってことは分かったから今後は気をつけますうん <laughs> 犯罪者の配信いや違いますね何みんななんでそうゃさみんななんでそんな船長のこと犯罪者を見るような目で見てきやがってああ船長たち絆があるって信じてたけど そう思ってたのは船長だけみたいですね。